5月13日土曜日、西丸の内にある津リージョンプラザで、津市地域脱炭素推進プラットフォームキックオフイベントが行われました。津市地域脱炭素推進プラットフォームは、津市の二酸化炭素排出量を2050年までに実質ゼロにしようと開設したもので、脱炭素に取り組む企業や団体、市民の情報交換や交流の場として令和5年3月から運営しています。この日のイベントにはプラットフォームに参画する企業やボランティア団体など42団体69人が参加し、はじめに前橋町がプラットフォームについて説明しました。いろいろな各企業さん、団体さん、市民の皆さんの取り組みがあります。それをお互いに情報交換しながら、そしていいことをですね、お互いにこう吸収し合って、さらにはですね、そこでまあビジネスが生まれる、あるいはコラボが生まれる、新しい共同の取り組みが生まれる、こういうプラットフォームを作ろう。そのことによってカーボンニュートラルを実現していこうというものでございます。続いて、学生や若手経営者など若者の視点でプラットフォームの運営について話し合う未来創造会議のメンバーが壇上に上がり、今後の取り組みへの抱負を述べました。津市では令和4年8月に津市地域脱炭素宣言を行って以降、プラスチック資源循環の推進、脱炭素経営の推進、羽毛製品のリサイクルの推進、森林の維持管理、保全及び活用の推進など、6つの脱炭素の推進に関する協定を10事業者と締結してきました。この日は協定を結び、すでに津市と脱炭素の取り組みを進めている事業者に対し、前橋市長からパートナー証が手渡され、脱炭素への機運を高めました。また、イベントでは、環境省脱炭素ライフスタイル推進室の井上雄介室長が、連携・協働による地域脱炭素の推進についてをテーマに基調講演を行い、国の取り組みなどを説明しました。他にもパートナーがそれぞれの脱炭素の取り組みを発表したり、参加者同士が交流する時間も設けられ、参加した人たちは脱炭素について理解を深めていました。